はい、こんにちは。今回ねご紹介するのは BenQ さんからのレビュー品です。 BenQ さんね、もうモニター関連の商品で非常に有名なメーカーさんですけれども、今回はねスクリーンバー E リーディングランプということで、モニターの上に取り付けられるね、照明器具ランプご紹介いたします。前もねちょっとお声掛けいただいたんですけれども、その時はちょっとバタバタしていてね、良い返事できなかったんですけれども、今回ちょうどね私のニーズとマッチしそうなのでご紹介させていただきます。 Amazon の販売ページではこのようにスクリーンバー E リーディングランプモニター掛け式ライトということで、結構ね値段するんですよね。11,900円現在価格しております。色温度もね 2700K から 6500K までね変えられるということで、このこれ一つでねいろんなシーンに対応できるというのは嬉しいですね。ブルーライトカットであったりフリッカーチカチカとねしなかったりということで、目にも優しくなっているということです。何かというとこんな感じでねモニターの上に取り付けられるライトです。直接ね目に入ることのないような仕組みになっています。パッケージはこんな感じで、まあ、モニターの、ね、幅ぐらいあるライトですので、そこそこ大きい形で届いています。で、私のニーズとしてはね、今ね私デスクトップの環境はこんな感じで、もう家建てた時にね据え置きというか、作ってもらった立て付けのテーブルの上に置いているんですけれども、ちょっとね幅がね狭くてそんなにスペースはないです。奥行きですね、奥行きはそこまでないので、スタンド、照明スタンド等をね置くにはね結構厳しいというか、スペース取っちゃうので、ここにね照明は置いてません。こんな感じで今 BOSE のスピーカーを 111AD というねモニタースピーカーをヤマハのこういうの台に取り付けて、音はそこから出してますけれども、モニターはね時々交換したりしますけれども、今はこんな感じで、出ると三菱の古いねモニターを使っています。で、照明はというと上にねこの豆電球みたいなこんな感じ、横に1個と上に電球色1個、まあ、これぐらいなんですけれども、もちろんね色温度変えれず、まあ、暖色系の今ライトになってるんですけども、結構夜になるとね手元が見にくかったりするので、まあ、それを補うライトであったり、色温度変えれてね小スペースということで、なかなか良さそうなねライトだなということでレビューさせていただいております。今回は左側のモニターの上にこのライトを取り付けてみようと思います。パッケージ開封しましたが非常にシンプルに入っています。この左上が取り付け用のアタッチメントで、ここがケーブルですね。そしてこの細長い棒が本体ということで、かなりスリムでコンパクトな商品だなと思います。ちょっと取り出してみました。仕組みとしてはこんなね細いバーというかね金属のアルミですね、これアルミの筐体にこのようにびっちりと LED が並べられています。これ、ね、おそらく黄色とねオレンジの見えますかね、色温度が違う LED が交互に配列されているんですけれども、数を数えたらなんと90個、各45個ずつね並んでおりますので、この2つの LED を組み合わせることで色温度変更することができるんだなというふうに思います。送られてきた段ボールとパッケージからはねちょっと想像できないような非常にスリムな本体だなと思います。そして何より嬉しいのが USB で給電できるということで、モニターの USB 端子から電源取ることができますので、これまたねコンセントまでコード伸ばす必要がないのは非常に便利です。そして、あ、結構ずっしりときてます。これがモニターの上に取り付けるアタッチメントで、3センチまでのモニターの幅でしたらこれね箱を挟めるようですので、これを使って取り付けます。ではつけてみたいと思います。ということで簡単にねこんな感じで取り付けが完了いたしました。非常に良いですね。このように今ね周りの光をちょっと暗くしましたけれども、おー、デスクにねライト光が行き渡っております。これはなかなかいいんじゃないでしょうか。では操作を見ていきましょう。今ねこの一番右側にあるのが電源ボタンです。ボタンというかねタッチ式ですので、このようにタッチすると電源オンオフ切り替わります。オンオフオンオフ、こんな感じで電源オンオフね切り替えることができます。そしてその隣にあるこの四角いのがね自動調光です。
これをオンにすると、周りのね、ここにセンサーがあるんですけれども、周りの状況に応じて自動的に調節をしてくれると、光量調整してくれるという機能です。そして反対側に飛びまして、色温度です。これも自動じゃなくて手動になるんですけれども、お分かりいただけますかね、この色温度高い青色からだんだんと色温度が低くなっていって、ニュートラルになって暖色系の色温度に変わっていくと、こんなもんですね。そしてまた戻ると、この繰り返しです。ちょっと今どの段階にあるかっていうのはわからないんですけれども、これで暖色系のライティングになりますし、もう青くしたい場合はこれでかなり温度が色温度高い、そしてまあこの辺りがニュートラルになるかなという感じですね。そして次は光量です。光量、光の強さ、この一番右のボタンで左のボタンですね、調整することができます。これもこのように段階的にマックス、ミニマムと、こんな感じです。まあ、基本的に最初はこの自動調光にお任せして、緑のランプがついている間は自動的に調整してくれていますので、こんな感じでどうも色温度を含めて自動のようですね。なのでだいぶ黄色くした上で自動調光をオンにするとこんな感じで周りの光に合わせて調整してくれます。いかがでしょうか。電源はこのように USB から取ることができて、もうここの中だけで完結してます。これめちゃくちゃ便利ですね。デスクにライトが欲しい方、このねバーを取り付けるだけでじゃん明るくなりますので、こんな感じで気になる方チェックしてみてはいかがでしょうか。参考になれば幸いです。ということで今回も見てくださりどうもありがとうございます。